はい、どうも皆さんこんにちは。ハンダ付けライフを応援しています、ジャパニックスの野口です。今日はですね、先日お送りしましたレーザーハンダ付けの基礎編ということで、レーザーの原理なんていうタイトルでやらせてもらってました。今日はその続きにあたるんですけれども、レーザーのメリット、そこについてお伝えしたいと思います。ジャパンユニックスはですね、レーザーハンダ付け始めてもう20年経ってるんですが、いろんなお客様導入してきましたけれども、その中でですね、どういったところに魅力を感じていただいているんだっていうところをですね、お聞きしてきまして、そこをですね、ちょっと皆さんにもお伝えしたいなと思います。まずですね、レーザーのですね、最大の特徴はですね、変化点が少ないっていうところがですね、あるんですね。その変化点が少ないっていう理由は、非接触工法であるっていうところが大きいんですけれども、まあこの非接触工法がですね、なぜですね、メリットがあるかっていうとですね、一つはですね、非常に品質の安定につながるということがですね、多々あるんですね。当然接触工法の場合なんですけれども、まあ、接触しますのでハンダがついてきてしまったりとか、ハンダの中に入ってるフラックスがついてきてしまったり、さらに熱を加えてますので炭化して酸化して状態が変わってきてしまう、そういったことがですね、あると思うんですよね。まあ、ですので状態が変わってしまうと、どうしてもですね、1ショット目と1万ショット目で同じ条件でやってても、同じ状態で熱が伝わってくるかっていうと、手入れをしなかったら変わってくる、残念ながら、こういうところありますよね。もちろんですね、そこを補正するようなものもあるとは思うんですが、レーザーハンダ付けの場合はそもそも1ショット目でも1万ショット目でもですね、同じような熱の伝わり方でハンダ付けができるといったところでの品質安定につながると。それから非接触なもんですからメンテナンスですね、そこもですね、だいぶ削減ができてるんですね。先ほど言った接触することによっていろんなものがつきますよねってお話ししましたけど、つかないのでそこの清掃もしくは交換、その辺がですね、必要ないんですよね。清掃交換している時間っていうのは、やっぱりその間どうしても設備を止めてしまいますので、単純に止めている時間も非常に少なくて済むと。そこにかかってる人たちっていうのも、もちろんその間他の仕事も止めちゃったりとかしてますから、もうトータル的にですね、やっぱり止めてる時間が少ないっていうのはですね、非常に大きなメリットかなと。それからですね、運用コスト、ランニングコストなんて言ったりしますが、それも非常に少ないんですね。先ほどから出てきます消耗品ですね、これもやっぱり圧倒的少ないので、さらに交換部品だけじゃなくて材料であるハンダ材料とか、例えば一般的な方法の一つであるハンダ層なんかだと、ハンダ層の中に入っているハンダ全てがハンダ付けで使っているかというとそうじゃないですよね。どうしても捨てないといけなかったりなってきます。それから例えば今言ったハンダ層だと、温めるのに必要なですね、電気代ですね、その辺もやっぱりですね、大きなものを温めればそれどうしてもですね、電気代がかかってきてしまいますけれども、レーザーは加熱する、照射するとこだけエネルギーを使いますので、そこの電気代のコスト、トータルとして運用のランニングコストが非常に少ないというデメリットがございます。まあ、今言った3つのメリットですね、1つ目は品質安定、それから止めてる時間が少ない、それから消耗品、ランニング運用コストが少ない、この3つのメリット、これはまあ変化点が少ないことにおけるメリットになりますので、ここ10年で非常に飛躍的に伸びた理由はそこが理由かなと思っています。はい、このままですね、レーザーハンダ付けもしくは他のハンダ付けも含めてですね、情報発信をしていきたいと思っています。それではまたお会いしましょう。ではまた。